それで困ったことってのは何なんだ？男の人にこういう相談をするのも恥ずかしい話なんですけど、今朝起きたらベランダに干してたはずのパンツが消えてたんですよ。パンツってまさか盗まれたのか？多分そうだと思います。昨晩は風とか吹いてなかったですし、3階だったんで大丈夫だろうと思ってたんですけど、やっぱり部屋の中に干さないとダメですね。はぁ、桐生さん、こういう時ってどうしたらいいんですかね。俺が犯人だ。桐生さん、本当ですか？冗談だ。もしかしたら探せるかもしれん。それはどういうパンツなんだ？言っていいのかな。だが手がかりがないことには探しようもないからな。せめて色だけでも教えてくれないか。色だけでも、色だけでも。桐生さん、なんか圧がすごいんですけど、本当に探す気あります？当然だ。俺はただ小雪のパンツを見つけたいだけだ。小雪がどんなパンツを履くのか知りたいわけじゃないぜ。え、桐生さん、何か勘違いしてませんか？ん？勘違いだと？あれ、私自分のパンツって言いましたっけ？なくなったのは私のおばあちゃんのですよ。なんだと？昨日うちに泊まりに来てたんですよ。だから普段より洗濯物増えて外に干すしかなくなったんです。なるほどな。あれ、桐生さん、なんか元気なくなりました？いや、そんなことはないぞ。どちらにしろ犯人は見つけないとな。ありがとうございます。だが普段小雪が一人暮らしなら小雪のものだと間違われた可能性があるな。そんな、私のパンツなんて盗む価値ないですよ。世の中には物好きもいるから、小雪なんぞのパンツが欲しい変態もいるかもしれない。小雪なんぞってそこまで言わなくてもいいじゃないですか。でも確かにそうですね。もうちょっと女性として自覚を持った方がいいのかな。ああ、その方がいい。お前のパンツには価値があるんだってことを忘れるなよ。はあ、褒められてるんだかなんだかよくわかりませんが、ありがとうございます。そうだ、桐生さん、もう一つご相談があるんですけど。今度はなんだ？ブラジャーでも盗まれたのか？もう違いますよ、桐生さんのスケベ、エッチ、スケッチ、ワンタッチ。小雪、お前古いな。もうすぐ雪さんの誕生日らしいので、何かプレゼントしたいなって考えてるんです。ほう、いいじゃねえか。でも何あげようか迷ってて、何かいいプレゼントないですかね。ユキへのプレゼントか。そうだな。シミ消しクリームとかどうだ？ユキも気にする年だろうし。そんなのいいわけないじゃないですか。もし私がもらったら怒りますよ。そうなのか。シミも消えるし実用的だと思うんだが。とにかくダメです。桐生さんって意外と女心がわからないんですね。すまん。ならそうだな、寄せ書きを送るなんてどうだ？寄せ書きか。なるほど、確かにいいかもしれませんね。ユキさん喜びそう。ああ、ユキのことだ。号泣間違いなしだな。
そうですね。涙で濡れたユキさんの誤算が。ああ、楽しみだな。写真に撮らないと。ふん、ほどほどにしておけよ。ふひひひひ。しかし、小雪はユキのことが本当に好きなんだな。はい、大好きです。でもそれと同じくらい、今はフォーシャインのことが大好きです。お客さんを大事にして、キャストみんなで一丸となって頑張れる。それってすごく素敵なことですよね。ずっとフォーシャインが続けばいいのにな。ずっとこの時間が続けばいいのになって思います。そうか。そう言ってもらえると、天長冥利に尽きるな。キリュウさんのおかげです。キリュウさんがいなかったら、きっとフォーシャインは神崎さんに潰されてました。キリュウさんがいるとみんな笑顔になる。店長としてだけでなく、人として素敵な人だなと思います。小雪、そのユキさんと同じくらい、キリュウさんも私にとって大切な人です。そんなに大切だと思うなら、小雪のパンツをくれないか。もうまたパンツの話に戻すんですか？どれだけその話題好きなんですか？せっかく勇気出して言ったのに、どっちだけですよ、もう。すまんすまん。小雪の気持ち嬉しいぜ。ふんだ、フォローありがとうございます。キリュウさんの意地悪、あっかんぺーだ。キリュウさんのエッチスケッチワンタッチ。小雪、やっぱりお前古いぞ。